僕がいる夢って、それは。おい、まずいぜ十郎、網口のやつ教室にいね。あれれ、どういうこと？お二人さんいつの間にいい感じに？違うよ。なんだよ俺を気にせず続けろよ。ごめん冬坂さん、また今度聞かせてよ。そうね、先に帰るね。うん、また明日。私もそろそろ行かなきゃ。しょうがない、独り者は寂しく帰るよ。あんたごめん、今度はクレープおごる。前の教室の景色も好きだったけど、新しい教室も校庭よく見えるし。あのからかったのは悪く、秘密にしてるお前。みんな部活頑張ってる。あれくらいね、きっと楽しい。そろそろ帰ろ。それより網やつを早く使う。また網口くんの、あいつんちの手俺を待ってるからな。だけど困ったぞ、あいつ約束しないと家にいないもんな。網口くんは運動も勉強もと、その上彼の家は金、実質には。網口くん、いつまだ学校に。学そういう休憩時間にも。何、沢渡さん。教卓の上のプリント、保健室の森村先生に持って行って。僕は。黒部くん、今週の終盤です。そうだっけ。プリントってこれ？そうです、お願いします。プリン先生のところ。なんだよ、何はともあれ俺は先に学食カバン持ってけ。後で。僕なんか用？失礼します。先生いないのか。寝てばかりでも。それで プリントどうしよう。この辺に置いて。先生の机の上に何の書。ちょっと泉、写真は僕だ。名字間違えてる。症状、投薬により精神が従順な性格。投薬。あら、黒部くん。
先生、プリント忘れたでしょう。まあ、届けてくれたの？終盤の仕事だって言われたから。そう、クラベ君はいい子ね。ありがとう、助かったわ。千葉君が待ってる、学食へ行かなきゃ。そうだ、クラベ、体の調子はど？調子、つまりドキドキしたりめまいがしたり頭痛がある。夜は眠れてる？なぜす、近頃悪い風邪が流行ってる。こんな季節珍しいで。念のために薬を。だ、いえ結構です。そう、まだ何かよ。網口くんは運動、その上実質。先生、網口くん1年のさっきコーナー見てないわ。そう、もうまだいた。芝くん、網口がこっちに来たんだ。今日はもうビデオ屋にでも寄って帰る。行こうぜ。どうしたの？網口捕まんねえし、ビデオ屋も無駄。つまんねえ。網口くんは運動もべ、その上か実質には。例のビデオは貸し出し中だけど、掘り出し物見つ。昔の怪獣ダイモス対メカダイモス、74年の名ロボットとか。チラシで見たんだけど、今月は映画館で初代ダイモスをやってるんだ。行かない？あれ何回見る気だよ。1954年後にシリーズとなる。後に形勢はパス。今柄悪いじゃん。ゲームあったら家で遊べるのにね。それ弟が親に使ってた脅し文句だよ。不良かテレビゲームかどっちがいいんだって。稲葉みゆきって最近流行ってるよね。ああ CM にも出てるもんね。先輩たちも曲いいって言ってたし、今年の紅白出るかもね。
おいおい、そっちは帰る方向逆だぜ。ジュロ、早く帰ろうぜ。義兵は反応しない。三浦君、軌道の知り合いか。手順は間違ってない。なぜ動かない。三浦君。十郎君、どうしたの。すごく顔い気分でも悪いの。平気だ。おでこのそ光ってなかった。すまない、触らない方がいい。なんだこれ。僕の手も光ってる。まさか。どうなってるの。いけない。13番騎兵転送。君も騎兵の。何今の。でかっ。あそこだ。あれ、なんかあんなところにあったっけ。騎兵を呼んだのか。なんだ、少し形が。映画のロボット。バカ、何やってんだ。戻せ。送り返すんだ。あれ、僕のせいなの。沖野のコードが強制起動できるように書き足しやがった。だけどこれまずいな。君は。仕方ない。とりあえず少し忘れてもらおうか。芝君。よし。遅刻遅刻。目覚ましに気づかないなんて。毎晩毎晩変な夢のせいで深刻な寝不足だわ。遅刻。あいただ。おい、大丈夫か。どこも怪我はないようだな。ちゃんと前を見てないと危ないぜ。すみません。君は。いけない、朝礼始まっちゃう。似ているの。彼女が落とし生徒手帳だ。1年冬坂伊織。調べた方が良さそうだ。ひよりちゃん、あれ、おはよう、眠り姫。よく寝てたね。授業終わってる。原告の先生睨んでたわよ。ほんと、あれだけ堂々と寝てたらね。私、キサラギ。キサラギトミ。あ、沢渡です。私は冬坂さんでしょ。先生に呼ばれても寝ぼけてたけど。そうなの。覚えてない。高校生活開始早々印象悪いな。おっとりしている男子と喋るのは苦手でも。よろしく。こちらこそ。キサうさみでいいよ、あだ名だけど。気に。私もイオリって。じゃあ私も美和子で。
私の前の席に座る赤いメガネにおさげの。私の前赤い。うさみちゃん中学どこだったの？ああちょっと遠いとこ普通よ。んやっぱりうさみちゃんなゴート先輩とゴート。いや別に女子の間で人気。あいつそうなのか。廊下で。ああいや全く趣味じゃないし単なる知り合い。そっか。いつも眠す夜更かしでもそういうわ。変な夢ばかり。夜中に何度も目が。変な夢。ぼんやりとしか昨日の燃えてる廃墟みたいなとこ何か大きな影が近づいてきてそこで起きちゃうのよね。ああお昼まだ。あれおでこ机で寝てたからじゃない。あ朝来るときひとあれかえ何かあるわね。実はぶつかったのがちょっと素敵な人で思い出したらなんだかと。それはそうなの？そう運命の出会いに間違…ないわ。そうこれ、なんだろう。ちゃんとお花制服も違ってここの生徒じゃ。
と。お昼ってまだ。今日さっきの彼のこともっと聞きた。うさみちゃんもクレープ屋さんが新しくて。クレープか、いいね、行こ。扉もまともに開かないじゃない。しかし古い。あら、夏野ちゃん、壊しちゃダメじゃない。壊してます。照明も裸電球だし、今時めっ。この古い校舎って入学に合わせて新校舎完成の予定が工事遅れたからなんだよね。来月には新校舎なんでしょ。本当に古いよね。戦時中に建てられ。そうなんだ。なっちゃん、教室隣でしょ。いいじゃない、顔見に来たのよ。友達。うん、夏野ちゃん。私たち3人小学校から一緒なの。夏野ちゃん、こちらうさみちゃん。如月です。南夏野です、よろしく。南さん、こんなところに。見つかったか。他のクラスに入り込んで次の授業の準備を先生に。分かったわよ。あ、そう、前に言ってた猫今学校で見たよ。え、どこで。理科室の裏あたり。南さん。はいはい。その猫ちゃん知ってる。黒くてお腹。美穂ちゃんも学校で。へえ、ずるい。理科室裏。よし、ちょっと行ってくる。よく寝たせいか元気だね。いないな、どこだろう。あ、見つけた。こんなところに。あれ、どこ行っ。どうして。分かってるだろう、黒部君と阿弥陸。俺たちの関係は普通じゃない。阿弥陸君、なんだからしくないよ。聞けよ、俺もこういうの初めて。お前は感じなかった、うん、もっと確かめ合いたいんだ。付き合ってくれよ。やっぱりおかしいよ。冬坂さん。あ、冬坂。あの、その愛の形はいろいろあっていいんじゃないかと。え、続きをどうぞ。俺たちの関係。待って、何か誤解してる。俺たちがそういう関係？面白いな。誤解だよ。僕たちが話してたのは夢の話なんだ。夢？夢の話。うん、
妙な夢を見るたびに全どうも時系列がバラつながってるみたい。驚いたことにクラベ君も似たような夢を見てて、話を聞けば聞くほど俺は夢を共有してるんじゃないかって。僕は映画の絵、確かにレンタルビデオ屋だったしね。でもテレパシー、そうじゃなければ未来の、はあ、未来の。そんなわけで確認したいって話していたんだ。毎晩夜中に眠、突拍子もない話。いや、そうだったの。ほら、私。授業始まる。続きは教室。自己防衛機能を起動させる。それでこのエリアは完全に防御され、 D も手を出せなくなる。先生が言ってたイージスね、それ大丈夫なんですか？時間稼ぎに使うだけだ。どうすれば起動できるの？近い方でいい。 D の侵入ポイントまで移動してくれ。侵入？怪獣の目指してる地点のこと？そう。そしてその下がターミナルだ。
騎兵から近づく君たちのアクセス ID なら。これでもう大丈夫？いや、まだだよ。自己防衛システム、イージス、それまで D をやってみます。警告、 D 信号接近、攻撃圏内、迎撃態勢、戦闘情報処理開始。助かったのね、私たち。